帰ろうと思って そのナンバープレートを変なおじいちゃんにこう渡したんですよ、うんうん、そしたらそのおじいちゃんがジャニーさんで言うの残っちゃうよおじちゃんがそのどっしり座って、うん、でジュニアの子がみんないて、うん、じゃあ質問ある人手を挙げてジャニーズはかっこよくなきゃ入れないんですかって質問したんですよ。なるほど。そしたら社長が今度そのおじちゃんが逆に、うん、じゃあ要は自分のことどう思うんだって言うんですよ。で僕はそこでじゃあちょっと強気でいこうと思ったんで、なるほど、中のゲでって言ったんですよ。何その英語しちゃうんだよそしたら、うん、まあそのおじちゃんが、うん、いや君は中のジョーだよ微妙な送られたって気づいたんですよ。英語したい、うん、そう、 うちの袋がもう人生で一度か二度あることじゃないから、うんうん、もう5000円あげるから行ってきなさいっていう5000円で積まれたい5000円なんか僕はねエリートなんですよ、うん、エリートジャニーズでもエリートなの。オーディションやってないんですよ。いやどうして入ってきた。僕も休みの日ジャニーさんから電話かかってきて、来たあの今テレビ朝日の六本木の方で、うん、なんかレッスンやってるから、うん、ゆう来ちゃいなよ。ゆう